めっちゃかくやん。でも、うん。あ、匂いそんなよ。うん。ケフってケフって言ったが今。その反応私昔飼ってた犬がしたぞ。犬じゃないもん。ケルベロスやもん。それ知ってる。あ、なんか目が痛い。あ、そんなに嘘。いや違う違う。これは関係ない目が痛い。やっぱこう人間よりもきっと嗅覚が鋭いから。あ、辛いわ。あ、ほんえ、食べた？なるほどね。いや、あ、鼻がかゆいもん。辛い。あ、なんかなるほどね。鼻に入りそうな勢いで近づけてみ。しないね、そんなことね。